で最初にこう値段払いの構えで、この時に今日は肘の使い方、肘の使い方と体の使い方を勉強します。で、下段払いの構えで、この時に肘と肘をつけます。だからこの手は真ん中に来ない、この手は真ん中に来ない、この手は腰前に来る。肘と肘をつける。腰前。肘と肘をつけて。体はどうなってます？体はキュッと。これを開く。コントラクション。OK? César, from here, César, a contraction, yes, I get on by each expansion, I need contraction, I each, need some contraction, each, need some.1,2,3 はい、OK、直れ。で、見てください。こう縮めるとね、縮めると体が丸まるから骨盤はこっち。Cuando hacemos esto, la cadera se mueve de esta forma hacia interior, porque el cuerpo se pone como muy curvado. 伸ばす、縮める、伸ばす、縮める。Cierra, abre. この動き。Cierra, abre. OK? と、横のツイスト。それがミックスする。だから手の力でつくんじゃなくて体幹部、体でつく。これでコントラクション、エクスパンション、コントラクション、エクスパンション、コントラクション、エクスパンション。OK? コントラクション、ね、そう。腕立て、そうそう。これを手の力で上げる。手の力、腕の力で上げる。そう。チャノン。でさっきの、はい、コントラクション、エクスパンション。Sí. この movimiento del cuerpo、ya se この力がこれか。手じゃない。この力がこれか。ストーン。Así que la fuerza del cuerpo es muy importante。手で上げようと思ってこれは。Sí, solo brazo no puede。ね。Hay que conectar el cuerpo。Okay. だから手の力だけじゃなくて、ね、今やった今は、ね、上半身、この背骨を中心に、背骨を中心にこの動きが使える。で、上段と中段、上段突きと中段突き、体の使い方が違います。例えば中段は？中段。でもこれも肘と肘をつけます。Pero aún también tenemos que acercar codos y codos. De poco de contracción, expansión, contracción. ¿Ok? Contracción, expansión, contracción. ¿Ok? Shudan. Vamos. Vale, vamos a hacerlo juntos. Vamos a hacer juntos. Ahí, kamae. Yo. Ahí, each contracción. Hiji to hiji o tsukete.はい、2エクスパンション、はい、サブコントラクション、はい、1,2,3 1,2,3 1,2,3 1,2,3 1,2,3 OK です。上段、はい、1コントラクション、はい、2、キープコントラクション。はい、3、エクスパンション。1、2、3。1、2、3。1、2、3。1、2、3。1、2、3。はい、OK、リラックス。じゃあ次。OK、はい、よーい、はい、1。そう、これは弱い。デビ。ごめん。弱い。
deja el yoga. 1. Contracción. 2. Expansión. 3. Contracción. Strong. But, Jordan. Okay? Jordan. Contracción. Contracción. Expansión. So, これは. Strong. But, Jordan. Okay? Jordan, Jordan. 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 ツイストワーク。ツイストワーク。腰の使い方は2種類。腰を切るのと切り返す。切る、切り返す。それにさっきのこの動きとミックスする。はい、1、2、構え。3、4、リラックス。5、ロー、ブラストワン、気合い、4、はい、はい、ムーラビド。That's what
これ面白い、これもだからやっぱすごいなと思ったのは、まっすぐじゃないんで腰前って書いてあるの昔の、はい、なんでかなと思ってあんまり漠然としなかったから自分で稽古してたり最近肘の使い方勉強してた、はい、肘と肘近づけると体の伸縮が生まれてくる、そうするとこの手は真ん中じゃないやっぱこっち来てるわって首藤拳もだからこれでしょ、これもそうグッとで首藤拳もそう宇宙拳もそう全部体のこれ今ギュッとこっちに来てるじゃん。それで矢口先生はもうとにかく平安三段でもこういう感じで、あじゃあ一緒考えしよう、そう僕の方は今肘と肘、うん、だ鉄器も前はこうやってこれ今肘がこう近くになるイメージでやると全然違う、これとこれを結びつけて、あそこの鍵付き本当に難しくて、うん、全然近い、今までこれだからね、いろいろ近づくこの肘と肘をこういうイメージで近づけると、だからジオンも鉄器三段もこういうとこもうここまで、うん、じゃあ先生と一緒ですよ、うん、最後も全部肘だ、部屋にでもそうしよう、全部こう、はい、肘と肘、はいはい、まんじゅう系なんかもあの自分のこの片方の肘を切り落とすみたいな感覚でやるっていう、いやすごい方向性一緒ですよ、最近ずっと肘の研究して、ああそうだ真ん中じゃない、すごいすごいな、やっぱつければ自然にこっち来るなって、だから腰前なんだ、ああそうね、真ん中じゃなくてこれもやや斜め下って書いてある、まっすぐじゃなくて、ここじゃなくてやっぱこっち行くの、はい、肘の下に、そこで体の伸縮が大きく背中が使えるんだ、今丸まってるでしょ、これがこう、背中がこう大きく、ね、わざと大きくやるとこういう形で体全部が使える。